こんにちは、トガシTVの動画を見ていただきましてありがとうございます。2019年も3月に入りまして、まあまだ上旬か、3月上旬ということでございまして、今日は雨が降っておりますが、今日もこのように車の中から動画を撮っております。で、私は今日何について喋りたいかということがあるわけではないんですけども、先ほどと言いますか、まあ先ほどですね、電話かかってきまして、すごい難しいお願い、頼み事っていうんですか、まあ誰々さん、こういう方いませんかっていう感じで紹介してもらえませんかみたいな感じですね、次第から電話をいただきました。で、それがですね、何かったらすげえ難しい質問だったんです。ヤブ医者紹介してもらえませんかっていうんですね。これってすごい難しいわけですよ。なんでかって言ったら、ヤブ医者ってまずもって何をもってヤブ医者っていうのが分かんないのが一つと、そもそもその人はなんでヤブ医者を紹介してって言ったのかっていう話ですよ。普通いいお医者さん、どっか知り合いっていうか、知り合いじゃなくてもいいんだけど、いいお医者さんの噂とか知りませんかとかって言うんだったら、あそこの病院いいみたいだよとか、私はまあいい病院なのかどうか分かんないけど、どこどこの病院に行ってるよとかっていう風な話をすることはできるじゃないですか。そうではないんです。そうではなくて、ヤブ医者知らないとかっていうか、ヤブ医者なんか知ってるわけないし、そのヤブ医者っていうのはさっきも言ったか、まだ何をもってヤブ医者なのかっていうのと、そのもう一つの、そこよね、もう一つ、その人はなんでそれが知りたいのかっていう部分です。これはね、もう、まあもちろん聞きましたよ。なんでヤブ医者が知りたいのっていうの。あのね、そしたらね、まあまあ予想通りでした。なんか、まあ診断書が欲しいみたいなんですよ。わけのわかんない診断書が。そんなんね、診断書なんかね、もらってそれをやったからって、なんかの証明になるのかよとかね、よくわかんないんだけど、その使い道そのものが。まあただそれは人それぞれですね、使い道があるのとか、なんていうんだろうね、どうしても必要なのかっていう状況があったから、そういうことを聞いたのかもしれませんけども、いくらね、ヤブ医者の方だって嘘の診断書は絶対作ってくれないですよ。そんなのお医者さんが診断書を作るとかっていうことは、実際に診察したことじゃないとダメだから、それを診断書作ってくださいなんていうことが自体がまずおかしいのと、それとまずなんで嘘の診断書が必要なのかって、それはまず嘘の診断書だったとしたら不正だからね。で、例えばその人がそういう症状出てるけど、これは診断書いらないですねってことは、それは診断書がいるかいらないかっていうのは別に判断、お願いすれば書いてくれるわけです。診断書っていうのはもちろん有料ですし、結構値段も高いですから、そんなにもかかわらずね、なんでそういうことを言ってきたのかなっていうのがまず一つと、まあ、こいつ絶対なんかやれてんだろうなっていうのが一つ、それから、そういうふうに、まあ、っていうかね、税理士の先生にしても、弁護士の先生にしても、まあ、弁護士の先生っていうのはね、明らかに、弁護士の先生もでも大変みたいね。例えば、民事ではなくて、刑事事件だったとした場合、犯罪か犯罪じゃないかっていうのを、それになるのかならないかっていう微妙なのだったらいいと思うんだけど、明らかに、人を怪我させてしまいましたと、それも意識的に怪我をさせてしまいましたと、そしたらそれはどう考えても意識的に、まあなんだ、例えば、まあ、殺人というのにしましょう。殺人で、それは無罪か有罪かっていうのだとしますよね。というか殺人の、ごめんなさいね、なんで今集中できてないかって、消防車来てんだよな、後ろから。でもまだだいぶ手前だから、ちょっとまだこの辺で避けちゃうと逆に邪魔になっちゃうかもしれませんので、この周りの交通の流れに沿って走っていきたいと思います。それで殺人かどうかっていうのは、まあ、殺人をやったとした場合はそれは明らかに、有罪じゃないですか。悪いことしてるわけだから。だけどそれで有罪、この辺で避けておけばいいのかな。で、その辺、いやでもこの辺なんだな、あそこでも止まってるもんね。あーすごいね、これレスキュー隊が来ました。これ習志野市の消防車なんですね。で、モニターのレスキュー隊が来て、習志野市の場合は消防車両とかはこれ、ですね、このナンバーですね、ナンバーが市によっては119ってナンバーのところもありますが、習志野市はですね、今20何なんとかって書いてありました。習志野市の場合はそのナンバーの見方として、一番最初の2桁が何年に入れたかっていうのがあります。平成何年に入れたかで、あ、もうここ現場なの？これどうしたらいいんでしょうかね。行っていいんですかね。行っていいのかな。それで、
習志野市の消防車っていうのは平成何年に出たかがまず最初の番号しておけ、だから一番左と左の1番目と2番目の番号、例えば平成23年に出たら23で、その次が何月に出たか、10月に出たら10、2310っていう何番だったら23年の10月に入れたということが習志野市消防本部のナンバーの付け方のようでございます。それで、話戻しまして、例えば弁護士さんだったらその何かをしてしまったものをですね、なんていうの、これはこういう理由があったから、こうだからこうで何年に懲役何年にしてくださいとかっていうわけじゃないですか。あ、まあ、求刑っていうのは検察側がしますけど、そうではなくて、でもそれを言うときに明らかになんか悪いことをしてるのに私は無罪ですとかっていう人がいるらしいのね。それ一番困っちゃうみたいなんですけど、それと同じような感じで税理士の先生だって基本的にこういうことをやってくださいと、あ、こういうことをやりましたから、これはなんかその税率上ね、税法上こういうふうに、軽減の措置だとかそういったものはありませんかとかっていうんだったら、それは税理士先生はしっかりと相談に乗ってくれるんだけども、もう脱税をしてくださいとかっていう客はもう相手にしないですよ。そりゃだって税理士の先生だって、その例えば会社法人のその一人の先生だとしたら、その会社の中での立場だってあるわけだし、逆に一人でやってる方だとしたって、一人でやってたとしたって、その自分がそのなんていうの、教会だとかそういうのがあるのかな、そういうところに入ってる一人の組織の一人と言ってして、全然口が回ってない、一人の組織の一員として変なことはやっちゃいけないというのは当然なわけですよ。だから脱税してくださいなんていうお客さんは絶対相手にしてくれません。それと同じようなもんで、嘘の診断書を書いてくださいなんていうことに対して書いてくれる先生なんていうのは絶対いないわけです。にもかかわらずわけのわかんない、そういうなんていうんですかね、いませんかって言われてて、いないわけですよ。そんなね、なんだっけ、やぶ医者を紹介してくださいって、いるわけないじゃんって話でね。はい、そういうことで話をも、まあそれからですね、もう一つ話したいのは、何でもさ、やぶ医者っていう人いるじゃないですか。何でもやぶ医者っていうのは、別にその人別にやぶ医者じゃないんじゃないのと思う人でも、平気でやぶ医者とかっていうのは言う人いるよね。特に私、小学校とか中学校の時、あそこはやぶ医者だよとか言って言う人いるけど、言われたようなこととかありますけど、何を根拠にやぶ医者つってんのかと。その人間いろんなね、職業がありますよ。野球選手だってスタメンの人もいれば二軍の人もいる、育成選手の人もいるわけですよ。それでもやっぱり野球選手じゃないですか、野球選手じゃないですか。それと同じもんで、お医者様にだって技術の度合いっていうのはあるわけですよ。例えばね、外科の先生だとしたら、その手術の技術の度合いだとか、あと内科の先生だとしたら、この症状だったらこうだねっていうのを、味方のそのね、どれだけこう細かいところで見えるかとかっていうのがあるようなもんで、例えば整備士さんだってそうだよね。車の整備士さんだって何でも器用にガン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 やっちゃう人もいればそうでもなくて、まあ一応その会社に勤めてて、まあできないときはちょっと他の人に協力してもらいながらっていうとだっていいと思うんですよ。にもかかわらずですね、昔よくあったのがやぶ医者、やぶ医者って、何を根拠にやぶ医者って言ってんのかなと思って、今考えたらおかしな話ですよね。っていうか、よく考えたら私の周りではそのちょっとでもね、腕が良くない人とかやぶ医者やぶ医者っていう人がいたからそういうことを言ってるけど、よく考えたらやぶ医者やぶ医者っていうことを言わない人っていうのもいるかもしれないから、今のはねちょっと完全に私の個人的な、なんていうんですかね、私の周りにいる人の話をしてしまったといった感じでございます。はい、まあ、そんな感じでですね、今回もドライブ動画ということで撮ってるわけでございますが、まあ、今回はですね、何について喋りたいか、それから長距離走るからドライブ動画を撮ったというよりは、さっきなんでそういうわけのわかんない質問をしてきたのかなと思ったということでございます。まあでも確かに、そのやぶ医者かやぶ医者じゃないかは別として、この先生は評判がいいなとか、っていうのはもちろんありますよね。だから評判が悪い先生っていうのも、まあ中にはいるでしょうし、ただ、だけど、やぶ医者ってなんだろうな、よくわかんねえな。まあそんな感じです。途中ですね、消防車が通過していったりということもありましたんで、一時停止ですので、しっかり止まりまして。消防車がですね通過していったっていうのもありましたので、ちょっと途中で話を中断した部分もありますが、このまま終わりたいと思います。
でもあの消防車ははしご車とレスキュー隊の車だったから、なんかそういうのがあったんだろうね。少なくてもあれではなさそうでした。救急車もいなかったし、火災という感じの、ポンプ車とかそういったものは来てなかったような気がします。ということで、これで動画終わりたいと思います。どうもありがとうございました。グッドパワーザー。行きたいんだけど、隣の車がだいぶ前まで出てるから、俺右に左に曲がりたいんだけど、右からの車がいて見えないんだよね。